皆さんこんにちは。やっほー、こんばんは。キアカです。私だ。今回も妖怪ウォッチ3の実況始まるよ。さ、今日もね、張り切ってやっていきたいですね。何ですかその何か引っかかる言い方は。最近上げランクの秘宝と秘伝書の消費が半端ないのよね。バスターズをぐるぐる。まあ動画のためだからいいんだけどさ。姫、一ついいですか。何でしょうか。素材集めやってるの全員部私ですよね。そうだっけ。そうだよ。まあいいや、よくない。今回の構築いきましょう。うわなんだこれ、本当になんだこれ。今回のテーマは土。土属性を扱う妖怪たちでガンガン攻めるパーティーよ。ナローニャンはいつもの大王妖怪が見つかりませんでした。テンプレだな。で、今回の実質主人公、脱線者。スキルで攻撃が土属性になるんですか。装備は命中アップコンよ。ご覧の通り物理担当ねー。S ランクに昇格させてますぞ。耐久もそこそこありますね。そして妖術担当に土蜘蛛さん。以前使ったラッシュ型ですね。発動すれば逆転もできます。怨念対策で守りに振ってます。そしてマイナー壁にマウンテン。いるだけで土属性の火力がアップします。 HP とても高いですね。そしてマイナー壁その2、たらい回し。 A ランクにしたかったけどマウンテンで埋まったから B ランク止めにしたわ。なかなか面白そうなスキルですね。最後は呂布あたりを意識してのボセトンマンですか。あとは太陽ケアね。今回は豪傑の陣と不気味の陣が発動しております。ふむふむ。壁の癖が強いですが頑張りましょう。ああ、ロマン砲。何か言った。いえ何も。そういえばとそういればって似てますよね。急に大丈夫。ふと気になったんですが、なんで数ある属性の中で土属性を選んだんですか。え、ああ、それはメカオロチをボコしたいから。ボコせましたか。いえ、もうデール開始。なんか今日変なパーティーばっかり遭遇するんだよな。ねえ、言ったでしょ。鎧さん久しぶりに見ましたね。は、いらないからもう。しょっぱな面倒くさいですね。ちなみに今日は変なパーティーが多いと言ってましたが、例えばメカオロチが来たと思ったら他ダブルヒーラー耐久化とか、属性有利なはずなのにガードもしないから済んだわ。相手の回復に間に合わなかったんですか。ヒーラーいなかったら爆速で倒せたのにな。今回の相手にヒーラーはいるにはいますが、ぬらりしんなんてヒーラーに属さないでしょ。ドケチングもこっちはバフ係はいないしノー問題。ヒーンと相手は爆弾を食らってしまいました。ギリギリでかわせないのありますあります。ぬらりしんは回復に回りますかね。これは仮想敵来た。これいっちゃえ。嘘やろ。え、一桁足りなくね。それはそれでおかしい。やっぱりガードもしないと。それだと技外しすぎるんだよな。初よ。なんだこの液中。害虫って言わないの偉い。で引いてきた。ラッシュコン発動させようと思ったのに。取り付いたので移動させそうですね。必殺はまだ微妙。溜まってない。てか今回のパーティーメンバーの技範囲終わってません。終わってるよな。縦必殺は大体強いから。ここ迷ったけどたらい回し出すわ。スキルなんでしたっけ。移動すると守り小アップデイ。いや侮るなよ。いや別にそんなつもりじゃ。私もどんくらいやれるか知らないけど。じゃあ言うなよ。うわー、これじゃあカウンター決められない。微妙に必殺溜まってませんね。ここの必殺はそこまでの威力ではないと思うので受けます。避けられるなら避けてもいいと思いますが。いや、チグモの耐久も見せたいし。耐久に定評のある妖怪じゃないんですが。まあ、バフもなければこのぐらいですよね。じゃあね、せっせとお払いしますかね。で、この出し方は、おそらく必殺きますね。いや、さすがに引く。チグモは残さないとメカキュービが倒せない。このパーティーの最高火力ですもんね。じゃあ、どさくさに紛れて必殺当てに行くわね。かわされなければいいですが。いやー、さすがに間に合ったでしょ。特大クラブやめてください。猛虎も発動したし、いい感じね。猛虎なったらナローニャンの必殺でも。猛虎だけに。おー、大丈夫か。てか相手みたいに避けられたし。チーター。不利な状況が起きるとチーター扱いするのやめ。ふざけてやがる。ナローニャンの必殺いきます。いや、ここはちゃんと主役の見せ場を作るために脱線者の必殺いくわ。これで弾。弾で素早く、素早く。相手は避けるなら交換ですが、果たして。交換されたか。しかもなんかチャージをくれたし。これは。うわ、壁に避けられた。でもアタッカーを倒せれば。あ、これ。いやー、いいダメージ。モーション普通に好きなんですが。妖怪らしからぬメカメカしさねー。ここは猛虎を信じて突っ張ります。うちのマイナンの猛虎ってほぼ発動しますよね。主人公ですから。確かに出番は多いですけど。まあ、頼りすぎてる感は否めない。依存してますね。依存というか、妖怪に対するボキャブラリーがないからイレガルを得ない。
材料というか他にもパーティーに合う妖怪はいるとは思うんだけどね。じゃあもっと勉強してください。やだよ、やめちまえ。本当にやめたらどうなるんやろな。じゃあ今度はマウンテンの必殺いきますか。移動ラグですか。中途半端だけどね。でも向こうは移動待機状態になってるし当たるでしょ。相手の未加球技の必殺範囲頭おかしいでしょ。ピンポイントすぎですね。これで倒してくれてもいいのよ。だあ、ガードしてましたし、さすがに未加球技は倒せませんね。デッキ雲の範囲は終わってるし、ここで脱線者は終わりねえ。デッキ雲はどうですかね。よかった、メカオロチなら多分落ちてましたね。で、メカキュウギの HP ミリジョン。マウンテンもう少し頑張ってよ。姫ももう少し頑張りましょうね。やだよ、やめちまえ。本当にやめていいの。やめないで。ツンデレかよ。で、これは姫は対象でしょうか。あーやべえわ、やっぱ一度発動すればこっちのもんよ。じゃラストお願い。これで火力はとんでもないことになってますね。攻撃開始、突撃せよ。わあ、なんか普通に受けられたんですが、強力に全振りしてれば倒せたかも。最後は結局ナローニャンですかいな。それでは対戦ありがとうございました。対戦感謝以外ありえない。もう少し潜りますか。自分が動画で出したパーティーと出会うと嬉しい。怨念は黙れ。先に私が実況から降りようかな。降りないで。ツンデレかよ。伏線回収でしょ。意味わかんね。では SSS ランクの方対戦お願いします。お願いします。真打ちからタイムスリップしてきましたか。なーに言ってんですか。まあ肉股とのっぺら棒は珍しい。2ではよく見ましたが、バフはのっぺらにかかったわね。あ、やっぱ命中圧基本ってすごいわ。足を反ってもちゃんと当ててくれる脱線者スコ。ナローニャンも自覚ありと。あのね、高投機やめろよー。ウッパ配置も最悪ですね。どうします。さすがに打ち返すわ。あ、どうせ移動するならたらい回しに交換しよう。そもそものっぺらぼう水技使いますしね。トンマンは危機安定です。相手は打ち返してくるかしら。場所が悪すぎるんで、おそらく。お、ナイス配置。スキルを生かしつつ爆弾を打ち返せるのはいいですね。でも相手もあの範囲だとまた打ち返してきそうですね。妥協範囲だと楽だったのにな。さてここは、あ、余裕だわ。バフも入ってないですし、おっし。ここでガードしないメカオロチとな。アタッカーですかね。まあ土弱点なのでパーティーの強みを生かせられますが。で、打ち返しと。あのね、なんで中央列埋めるのさ。ここ無事に当ててくれたからもうそのままメカオロチも粉砕してくれ。ワンパンはさすがにですが、どこまで出るか。クリティカル出てれば。いや多分微妙に足りないですね。てかにゃん魔女マジか。は、暗いすぎでしょ。神話の指輪でも装備してるんでしょうか。で、爆弾はマウンテンでいなしてと。これもうさっさとナローニャンでぶっ飛ばしますか。やれやれ、って言ってそう。あ、そうだ、質問コーナーですか。よくわかったわね。そろそろ話すことなくなったかなと思いまして、心を読まれた。とその前にここのラッシュは。あ、はい、じゃあ質問どうぞ。あっさりしてんな。じゃあマイナーで強い妖怪って何ですか。強い妖怪はマイナーにならないというのは置いておいて、ぶっちゃけ低ランクの妖怪は上げランクを使えば大体は強くなると思う。そらミミズクとかがいい例でしょ。じゃあ S ランクであまり対戦で見ないのに強い妖怪は。今使ってるやん。え、あー、マイナーも確かに S ランクになれますね。お目にホジホジしてやろうか。グロ、どう考えても土雲でしょうが、ここまでラッシュコンと相性のいい妖怪いないでしょ。生ハゲ連携、あいつら物理参戦で強。ただのたらいアタックのくせに3割の確率で麻痺、氷、やけどになります。確かに発音似てたけど、それはトライアタック。でまあ質問に戻るけど、どこまでがマイナーなのかしらね。マイナー妖怪の反対ってなんて言えばいいでしょうか。ちゅ、なんか前もその話した気がするわ。なんかいいやっち方あったら教えてくださいって姫が言ってました。おい、てか相手ダブルニャン魔女構築は豪華ですな。まここで一体持っていくけどね。やったね。やっぱり命中圧基コンで技のデメリットを打ち消してくれてるみたいね。我慢コンでしたね。ま、これは無事に勝ったわね。というわけで今回はここまで。盾必殺のオンパレードでしたが、なんとかいけましたね。それではここまでのご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。